あ、いけた、でもいけた、いけた、いけた。クリーパーで、クリーパーが巻き込まれて死んだんで、結果は、ね、あ、なんか違うとこ来た。え、俺も違うところ、どこ迷子になったよ。オッケーオッケー。ケロケロ。あ、来た。オッケー。あった。オッケーオッケー。よっしゃー、ゆきさんありがとう。クリアクリア。あそこはね、だから素直にまっすぐ、まっすぐ進むといいんですけど、あそこをうろちょろしちゃうと、田んぼだね、あの、無限湧きになっちゃう。まだ収穫の時期ではない。アスレチックの意味わかるかな、大丈夫かな、切っても、田んぼに木が生えてる。大丈夫かな、アスレチックっていう意味が。収穫の時期じゃない、まだ。でも言ってたよ、美味しんぼで。厳しいかな。夏の米は一番まずいんだって。もう、美味しんぼ情報はやめましょうよ。意味はわかってる。ありがとう、ありがとう。嘘か本とかわかんないところあるじゃないですか。これは、普通のペースやと思いますよ。去年の秋に収穫した米だから。いや、でも、うん、いや、でもね。美味しくないんだって言ってた。でも、もう残り30分なので。いつ収穫すればいいの？どうかな。いや、だから、いけるかな、秋まで待ったら新米じゃん。うん。そういうこと。去年の秋の米だよっていう意味。夏の米っていうのは。ああ、そういうことね。そういうこと。で、ここの建物に入ろう。入ろう。怖っ。クワの実だ。あの、うわあ！ゾノさんが、もう例のあの、トンネルがあるんですけど、そのアスレチックを超えたところに。ベッドないよ。トンネルだったら、トンネル入ったら教えて。トンネル入ったら教えて。なんかないっすかね。なんもないみたいですね、寝るところ。寝たいのに。寝たいよね。でもね、ここになんか、踏み板みたいなのあるからな。ちょ、そこでね、登りのゴールなんで、ちょっとそっちワイプしに戻ります。そういうの思わせる、マインクラフターにそういうの思わせる空想。建物があったら、ベッドはあるだろう、みたいな、マインクラフターの、そういう、なんていうのかな。あれ、固定観念に語りかけてくるスタイル。あのね、今、うろちょろしてますけど、これね、肝試しとしてはありがたいんですね。いろいろ。ですけども、行ったところをうろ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 すると、ここなんもないね。無限湧きになる可能性があるんで、この二人ちょっとね。ここで死んだら最悪だもんね。まずいですね。ああ、なに？後々これが、虫。命取りとなるかもしれない。これ大好きじゃん。え？この虫大好きじゃん。トンネル入った。これで、ダイブとかしてるじゃん。ダイブとかしてる。これのせいでマグマ入ってたじゃん。あ、でもいけてるいけてる。昔の話を引っ張っていた。この辺うろちょろするとさっきみたいにシミがねいっぱい出てくるんで、こうやってね、こういうところだよ俺が言いたいの。俺が嫌いなのはそういうところ。こうやってダメだし、自分のさ、殿さん思い出をさ大事にしないみたいな。ちょっと右行きましょうか。誰、今どの辺、ゆきさん変な声出さないでください。え、まだまだ溶岩とこやんか。まだ溶岩のとこやんか。お前、前、前。ここ越えて、ちょっと強くなってきた。トンネルがあるんですよ。石造りの。そこ。足生えてるもんね。そこですね。普通のゾンビだよ。足生えてる。足生えてるもんねって。ポーション使った方がいい？まだ大丈夫じゃないかな。なるべく、なるべく使わずに。柵の上越えたところで、セーブゾーンが一回あるんですよ。あ、使わないと、セーブゾーン越えて、山道へ上がっていくと、トンネルになるくらい。肉食べまーす。で、そのトンネル越えると、いよいよ、お社に突入なんで。まだ出ない。その辺は一応、後ろから来たら多分ね、一網打尽だよね、あの量。そうそう。後ろから来たら、それはポーション。北祐希さんの、こっちかな？実況をお目当ての方は、あたたたた、途中ね、え、ゾノさんとかの方の、俺が急に変なこと言い出したら、ゴール地点のちょっと、この人キー入りっぱなしになったなって思って配信に行くので、本当にね、ちょっとね、ひどいんだ。ゆきさんと、ひらたさんの本放送の方。わかんないけど、なんかそういう感じらしい。調べたんだけど、ね、今のうちに。それは仕方がないよ。途中抜けちゃうと思うんで。一応同じキーを、もう一回押すと治るから、うん、その場合なんかこういう謎の動きするから。プルプルって。こういう動きするんで。わかりました。そしたら、察して。察する。もうそれについて触れない。触れないでいこう。さあ。山が見えないね、まだ。あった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 、やめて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 。2回目面白かった。1回目ちょっとビビったけど。多分、クーさんがやってるんでしょ、あれ。
クルーさんが肘ガラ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 あ、今ボタン押したタイミングガチャガラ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 基本手動だから、基本手動絶対自動じゃない、自動です、自動です。こっちか、あーあーああああ、投信自殺、目の前で見ちゃった。ちなみにこれを勇気パックでやると勇気さんが落ちてきて死ぬって言って死ぬな死ぬ死ぬ死ぬやりたいな。ピッチピッチ変わるんでしょ。開けよう、あ、ここはここはさすがにベッドあると思うから。あ、あった、ほら寝よう寝よう、おやすみなさい、おやすみなさい。いや、ログがひどい、ログがログが面白すぎるでしょ、これ。マッコスさん死にすぎログが面白いわ、あー面白いわ、毎回の楽しみだな。あれ、ん、扉が開かない。あー、じゃあもうこれはここ、ここ進むんだよ、そっちに進めるもん。あー、ほんとだ。でもちゃんと調べてこないと。あ、そうだね。あれ、もう進んでる？進んでない、後ろ。じゃあ進もう。うん。おぉ、ちょっと明るくなった。今、アスレどんな感じですかね。外に繋がった。あ、あ、頑張ってる頑張ってる。なんか光ったよ。頑張ってる頑張ってる。よ、はしごのところに、ね。頑張ってる頑張ってる。これは盲目のバグ？頑張ってる頑張ってる。わかんない。かもしんない。いやだな、暗いの怖いんだよな。でもなんか本当に先見えないのが不安になる。まるで勇気さんの人生じゃないですか全然先は見えてないけどね。お何の言い訳でもなかったね。ただ認めただけってやつ。肯定、それはね、肯定ジャンプありです。あの一箇所ジャンプしないと登れないと、ね、先見えたら面白くないじゃん。あ、かっこいい。そういう説明したんですよね。かっこいいけど、ただ先見えてないだけだからね。覚えてるからですね。かっこよくないことをかっこよく言える男はかっこいい。おぉ、意味がわかんなかった。あ、スリッパが来ている。後ろ。オッケーオッケー。よし、大丈夫大丈夫大丈夫。覚えてないです。完全に入りっぱなし。よし。よし。いやでも、ガードもしていこう。うん、俺ガードアイテムないけどね。一切ないんだよね。弓矢とか持ってガードできたらいい。まあそこはね、わかると思うんですけどね。しますんで。うん。クリッパーが来たら、ガードって言うから、俺、ガードして。俺が前行くだけ戻るの大変だわ。ここは俺に任せろ。ちゃんとアスネの練習もしたんですよ。事前枠で。なんだこれ。二人乗りだよ。肩車。経験値もらった。まあああいうのはちょっと使って大丈夫でしょ。もう。あ、超えた？二人とも。オッケー。聞こえる。よかったよかった。え？死ぬの？燃えるの？火だるま？火だるま？まさかの火だるまゾーン。お、ああ。うわぁ、なになに、グレグレ、うわぁ。エンダーゾーンですね。ああ。歩きづれ、これ。これね、ゾゾさんペアの。当分あれかなと思ったんですけど。これは何かの始まりなんじゃないかな。僕が思うに。ここから行きますよ、みたいな。あ、ここからああいうのがどんどん来ますよ、みたいな。そうそうそう。ここから、そろそろじゃあ向こうは、バトル。迷い込んだ感じじゃないかな。今の、もう、はい、戻れないしよ。地獄に入ったみたいな感じ。ああ何これ何？これはほら、血だよ。さらやし的なあれ？え？またそこのゾーン行ってるゾノさんとか、大丈夫かな？これは、エンダーマンだ。あ。大丈夫かな？エンダーゾーンまた行ってる。大丈夫。先行こうか。はい。ちなみにここは、わわわわわ。これちょっとカクカクしてる。大丈夫かな？大丈夫？来てる？後ろ来てる？大丈夫？悲鳴聞こえる。ドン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 って言って、シュー。シューの音が恐怖。なんか今、サバめっちゃ重かった。大丈夫かな？
ちょっと口も固まったけど。喋ってない。あ、あ、どこ？これまっすぐ？すぐだと思う。セーブ、あ、セーブしてない。セーブ見つけたみたい。オッケー。よかったよ。まっすぐ、まっすぐ行って。こう、なんか、暗い。これただ、曲がった瞬間にさ、うん、普通になんかおばちゃんとか来ても怖いよね。ん？それ、みどりさんのこと？みどりさんのことは言ってない。みどりさんのことは一切言ってないですけど。違う、ママのことじゃないの。ゆうさん、みどりさんのことをおばさんと思ってるんですか？いやいや、スナックのママじゃんだって。ママ、スナックのママだけど、スナックのママは基本おばさんみたいな夢よ。ここはなんだろう、お花。お花だね。これ、これ僕ジャンプボタン押してないんですけど、これ地蔵様がスペースに入ってるから体力なくなるよ。怖い。もう音が怖いよね。こっちかな。これね、宿場町にも聞こえてますから、普通に観光してるときこれ聞こえるんで。あ、階段。余計あの街中の人もビビってると思います。この階段ね、うん、降りて降りちゃう。いつもは12段なんだけど、うん、この20日の肝試し期間だけ13階段なんで、うん、数えてみて。山から聞こえてきます。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、11、12、13、14。あ、今日はいつもより多くしてあるみたい。一つ多くなった。すごいな、一つ多いっていう振りでまたさらに一つ多くなる。あー、これが無惨に中だった。あー、どんな雨だよ。台風かな。今のはちょっとサービスしてきました。台風？台風だよ、これは。落ちてきたもん、この前の台風の時。骨。骨？空から。洞窟入った？親方。空から骨。来た？日田さんの住んでる地域って日本ですか？日本、日本。ジャパン。この世ですか？トンネル入った。この世、この世。トンネルの、この世と、真ん中越えたら教えて。この世の、真ん中越えたら教えて。謎の歌が始まった。この世と、あ！ん？あ。目が。目が、目が赤くなってるよ。ゆうきさんの髪型ってさ、うん。スティーブと一緒なの？よし、ちょっとじゃあ、向こうのワイプの準備しましょうか。結構、あ。ん？あー、スティーブの写真持って、床屋さん行ったの。ああ、ついてるついてるついてる、オッケー。そうそうそう、憧れたから。このクラフターみたいにしてください、みたいな。行くのやめて、ちょっと。こいつら何？こいつら何？こいつらは何？ちょっとさ、登りましょう、登りましょう。あいつら放置していくの？大変クリーパー来てますね。うん、びっくりした。何？なんか誰かの声する。怖い。来てる来てる来てる。やばいっす、やばいっす。お、クリアしたかな？クリアしたかな？なんか、なんか声する。クリアしたかなって声する。怖い。来た来た来た、これっす、これ。え、どこどこ、どうした？ごめんなさい。僕の声乗ってました。ごめんなさい、ごめんなさい。ごめんなさい。乗ってました。すいません。すいません。すいません。これ、押そう。失礼しました。お、押しましたよ。え、押しましたって俺押してないよ。どこにいるんですか？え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 ？そう、押してください。押してください。二人同時に押せって。え？え？ゾウさん。ゾウさん、どこ行ったの？怖いです、なんか。マックスさん？はいはい。あ、出てきた。どこにいます？え、まだ登ったところですよ。ね、建物の中に入ったところです。で、でボタン押してください。二人同時にスイッチを押すべしなんでしょ。まあ一人でもいいんで押してください。え、今ありますよね、横に。押してください。言いましたけど僕押してないですよ。これせーので押すんじゃないですか。え、今せーので押して、あれ押してましたけど。え、僕押してないですよ。押してください。押してください。
え、マックス今どこにいます？え、そのスイッチの前にいますけど。嘘、見えない。押してください。え、見えない、どういうこと？マックス押してみてください。ちょっとじゃあ、はい、押しますよ。はいはい、押してください、押してください、はい、押してください。あ、来た。え、じゃこれ別に同時じゃなくていいんじゃん。でもなんか外がえらいことになってます、これ。はい、来ました。もう開いてるやんか。大丈夫かな。おー、最後の試練、モンスターから逃げろ。逃げ切れ。おお。これ逃げ切ればいいんですね。なるほど、なるほど、なるほど。さあ、下山ルート始まりました。何分まで持つでしょうか。逃げると思うじゃん。はい。戦うんですか、もしかして。やりますよ、僕は。あ、これダメ、行く。行こう。この数は無理。うわ、オッケー。待って待って、やらせて。お、行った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 けど、ちょっと待って、生き返ったら水の中なんだけど。ちょっと待って、復活したら水の中なんだけど。ゾノさんとした初め。ゾノさんどこ、ゾノさんどこ、あ、ゾノさん死んだ。はい、じゃあインタビュー行ってきます。あれ、ゾノさん。はい、お帰りなさい、お帰りなさい。あそこに、なんか街みたいな。ねえ、だって、クーさんじゃね？クーさんが。お疲れ様です。うん、びっくりした。お疲れ様です。お疲れ様です。無事、登りは成功です。あ、はい。はい。で、下山ルートで、はい、お二人とも、五右衛門風呂にドボンです。失敗されたので。何を言ってるんだ、あなたは。何を。ゾンビがいっぱい出てきて。そうです、そうです、そうです。あそこを、本当はクリアして、最終 OK なんですけど、失敗した場合は、お渡し機なんで、強制にここ戻されてくるんですよ。え、お渡し機だったんですか？下山ルートはそうなります。その、ボタンを押したところから下山ルートになるんですよ。ゾノさん？はいはい。なんか、こんなこと言ってますけど。なんか完全に分からずにこう一気に戻ってきましたね。だって逃げろって言ってたもんね。そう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 、そのまま逃げて下山しないといけないんですよ。え、じゃあもう今から下山ルートには行けないの？できないです。あ、それで夜の。そうです、開会式。そうです、来たくなったでしょ。あー、なるほど。リベンジ枠っていうのが用意されてますので、26時半からですね。なるほど。で、乾杯は26時からですけど、閉会の。なのでもう一度来てください、夜中に。そうすると下山だけトライできます、あの地点から。あー、そういうこと。はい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 。今僕ね、このマイクラフト、はい、友達、はい、のルールを理解しました。しおりに書いてましたよ。しおりに全部書いてましたよ。じゃあ本番は頑張りましょう。そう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 。とりあえず、初見の下山は小手調べです。マジで。え？あれが？そうです、そうです、そうです。上りで感覚掴んでもらって、下りはもう夜中がまあ本番で持ってもらって大丈夫です。なるほど。はい。だって、ゾノさん。いやー。一応、二人、何分くらいかな？ 1 時間半でしたね、でも。思ったより早かったです、クリア。あ、本当ですか？はい。本当ですか？ 2 時間かかるかなと思ってたんですけど。え、2時間、本当だ、2時間かかってないですね。はい。スタートもちょっと遅れちゃいましたしね。まあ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 、あれは最初からね。8時10分、15分くらいからスタートでしたもんね。そうですね。はい、はい、ちょうど1時間半ですね。はい。なんで、そんなに遅れてないです。なるほど。途中何度か溶岩で、落ちてましたけど。そうですね。あの辺、クリーパーとか溶岩とか大変でしたね。そうですね。学校かな？はい。いや、でも、これすごいね。面白かったですか、マックスさん。面白かったですよ。ほんまですか？なんか僕にビンタするとか言ってませんでした。そこは譲らないですよね。いや、それは、これ以上なんかあったらビンタするって言っただけで。はい。特にこれ以上なんか、ね。大丈夫でした？ああ、いや、まあでも3発ぐらいはビンタした。
ありがとうございます。いや、でも、本当になんだろう、うん。こういうのって、作るのはすごい時間かかるけど、はい、通るだけなら一瞬じゃないですか、割と。その、一瞬、うん、一瞬って、その、なんていうんですかね。時間かけても、ああ、まあまあまあ、まあ、その場所を通るだけなら一瞬で通っちゃいますけど、なんだろう。こんだけ長いこと遊べるものを作ったっていうのがね、かなり規模がすごくて。暗いのになんか細かいところまで作られてたし。本当にあの、なんか文字とかも、自分たちが見逃してれば、触れられずに行ってしまうギミックまで多分いっぱいあったんだろうなってのもあるし。事前枠やっといてよかったでしょ、練習枠。かなり役立ってたでしょ。そのシフトキーを教えてもらってなければゴールできてなかった。やばかったでしょ、うん、落ちてたあそこシフトなしでやることになったら多分大変でしたね。これ、はい、どのぐらいかかってるんですか、作るの。2ヶ月半かかりました。な、何人でですか。10人ぐらいで作りましたね。あ、それ早いな。でもそれでも、うん、まあまあ、はい、2ヶ月半。ありがとうございます。ありがとうございます。ゾノさん楽しかったですか。楽しかったです。ありがとうございます。あの、ぜひお二人ね、本当に26時、まあ夜中の2時なんですけど、はいはいはい、よかったらあの下山リベンジしましょうよ。そうですね、したいはしたいんですけど、ちょっと今日僕お仕事があるので、お仕事早く終わって帰ってこれたら、はい、何時ぐらいです。でも夜中の2時とかって帰ってないですか。そうなんですよ、多分帰れてるはずなので、うんうんうん、まああの朝までやってますんで、逆に言えば、うん、それなら、うん、あのいつでも飛び入りしてくれたら、あのセッティングしますんで。はい、わかりました。はい、これ、はい、他の参加者の人たちは僕らの見てないですよね、絶対ね。ね、そんな面白い。ないの。あ、見てないよね。はい、今のところはあのお二人が一番トップなんで、はい、見れないです。で、お二人はこれから後ろの方の放送は見ていいんですよ。はい、ネタバレ終わってるんで。あ、他の人たちは見ちゃダメっていうのがあったんですね、ちゃんと。そうです、そうです。ありがたい。みんなにはね、もう初見でビビっていただきたいので。そうです、そうです、そうです。なので、それは NG にします。はい。だうちの放送も見てないんですよ、参加者は。あの、見たら、あの、ネタバレになるんで見ないでくださいって言ってるんで、うん、順番終わるまではみんな我慢してます。はい。なるほど。はい。ある意味、それ、僕らトップバッターだったんで、そういうなんか、我慢するとかなくて、うんうん、楽でよかったよね。まあそうですね。そうですね。ただトップバッターで楽しんだだけだから。はい。面白かったですよ、二人。かなり。あ、本当ですか？はい。ありがとうございます。ありがとうございます。よかったです。もうすごいハラハラ感がすごかったです。なんか、もっとすっごい道に迷って暴走するかなとも思ったんですけど、はい。思ったよりも、なんか暴走せず、はい。道にちゃんと行けてたので、はい。よかったなぁと。はい。なんか、うまい作りだったなぁ。すごい、泣いてましたとかいうのが、垂れ込みありましたけど。マックスさん泣いてますとか。全然泣いてないですよ。ほんまですか。全然泣いてないですよ。ちょっと、ゾノさんが、なんか後ろにいないんで、はい。後ろにいるいるって言いながら、後ろ振り返ってもいなかったりするんで。いや、逆ですよ。マックスさんはもっと前にいるよって言いながら、後ろにいるから。あと、ゾノさんの、あの、赤ちゃんの声が怖いんですよね、すごくね。そう、リアルなの。いいタイミングで泣くんですよね。あれはね、あれはちょっと予想外でした。予想外の怖さがあった。はい。いや、でも最後の、確かにね、下山めっちゃ面白そうだったな。あれね、あ、こうクリアしても、まあ言ったらトンネルありますやん。はいはい。で、トンネル越えて、崖の道越えて、で、最後はあの、例の、洞窟にあった神社、はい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 、あそこがゴールなんで、うんうんうん、うまいこといけば15分ぐらいで下れるんですよ。ただまああの量ですから。あれずっとついてくるんですか。割と結構ついてきます。トンネルの中に入れば視界が切れるんで、はいはいはい、割とあの大丈夫な時もあるんですけど、はい。というわけで。ネット枠では、うん、うん。その、死んじゃっても何回でも遊べるんですか？死んだら、まあ、リベンジする方が何組も多分出るので、まあ、順番待ちで
じゃあ誰々の次にお呼びしますみたいな感じで。ああ、なるほど。だからまあ今みたいに2分ぐらいで死ねば、まあ10人いても20分後には回ってくるみたいな。なるほど、なるほど。はいはいはい。で、その間は街で遊んでいただくとか、探検していただくと、いろんな仕組み、あの、読み物とか、隠してますから、街の中に。ああ、なるほど。はい。あの、かゆうまメモみたいな。ありがとうございます。またじゃあ、リベンジ枠。ぜひぜひ来てください。はい。はい。じゃあ、マックスさん、お仕事なので、ね、あまり引き止めても。そうですね、今から。11時ぐらいからって言ってましたよね。そうですね、もうすぐ出ないとダメですね。はい。ありがとうございました。ありがとうございました。すごく楽しかったです。ありがとうございました。お疲れ様でした。はい。お疲れ様でした。あの、ゾノさんもぜひ夜、そうですね。あまり先ほどご家族にご迷惑ですけども、あの、お二人で攻略しないといけないので。なるほど。僕だけ行っても意味ないってことですか、じゃあ。クリアできないと思う、多分。あの、回復がいないと。なるほど。じゃあ、まあそこは、まあ誰か来なかった人、のなんか誰かを見つけてでも。まあ、それもありです。それもあり。あまりの人とね、組むっていう。そうですね。マックスさん大人気なんで、ぜひ組みたいっていう方はいっぱいいると思いますんで。それはないけど。まあ、ありがとうございました。はい、ありがとうございました。じゃあ、私の方は他のメンツの方の配信に行きますので、うん、お二人はあの、お時間のいいところでログアウトしていただいて大丈夫です。こっちで、出る口はこちらになっておりますので。出口と思ったはい。ありました、ありました。こちら出口になっておりますので、街の中に。普通に街散策しててもいいんですよね、生放送つけて。全然大丈夫っすよ。わかりました。はい。じゃあ、ありがとうございました。はい。はい。ゾノさんとマックスさんでございました。はい。一組目クリア。はい。上りクリアでございます。ありがとうございます。じゃあ、退出します。失礼します。はい、お疲れ様です。